ララちゃん、うん、あ、始まりました。ララちゃん対何でしょう、まあ、小虎さんのチームですね。お分かり次第。負けた。よしよしよし。多分これは準決勝かな。え、準決勝よねこれ。よかった、多分準決勝です。準決勝、多分準決勝じゃなかったらすみません。まあ、とりあえず、手前側のチームの紹介をします。レフトが翔太、ライトともき、レフトバックみゆき、ライトバックがミサです。で、奥のチームの奥のチームのレフトは、小太郎さんの友達です。で、ライトが小太郎さんで、レフトバックがリノさん、ライトバックがアーモさんです。もうとうとうチロルズはこの2チームしかいなく、チームしか残ってませんよ。何が？よかった？一瞬遊ばれてなかった？一瞬俺らが遊んでた。あ、違う、2試合目？うん、2試合目。2試合目遊べた。あ、これも？遊べた。うわ、かわいそうだな。始まりました。あ、もう帰ると？いや、雨すごいな。正直言うと今周りに自分だけしかいないからちょっと寂しいっす。誰か来てくれないかな。大丈夫ですよ。すいません、動かして。あ、ごめんなさい。雨強くね。うまいね。両チーム頑張ってください。なんで俺の時に限って全然来ないのかな。ビデオ撮ってるんだけどな。あー、ボール。なんでそれで止まってんの。あー、雨がすごいです。何対何だ。おお、入った。あ、どうですよ。なんでこんな雨強いの。寒い。あ、ごめんなさい。4-3でチェンコで、手前側の小太郎さんのチームが勝ってます。あ、
何時やろ、まだ準決勝ぐらいなのに12時半すよ。今早いっすよね。もうみんななんか疲れてるよ。ちょっと向き変えたろうか。頑張れ。あ、ちょうどいい。ひよこひよこはやばい。楽しかった。なんかどんどん雨強くなってきない。うん、そうね。あ、やばいな。いや、マジさ、ともきのトスがめっちゃうまいよね。びっくりする。ショタさんのさ、あの日系のさ、インスタのショタさんのストーリー見たけどさ、ドライブの巻きがえぐいな。うん、すごい。落ちたいなと思った。球重そうやね。あ、うん、まあまあ上げた、あ、やけどね、触った感覚はあんまない。マジで。え、身長欲しい。あと10センチ欲しい。いや、20欲しい。いや、20は多分ちょっと嫌。あ、まあ、逆に私生活がきついね。うん、10ぐらいでちょうど。いや、あのバレーの時だけ20センチの行く。いやいや、グイーン。いや、でかすぎるのは多分俺やりづらいと思う。今もうちっちゃいのになりとるから。まあね、10ぐらいがちょうどか。な、何もできなくなると思う。レシーブもできなくなると思う。そうね、腕の長さとか変わってくる。しっかり抑えていったの。意外と序盤なんか大丈夫でいけると思う。6、9か。いや、まあ、この、いや、痩せようって2週間で痩せよう。2週間で絞るとか全然言って太ってたから。2週間で痩せるって言って1キロ太った。最悪だって。おばあちゃんって謎の歌、それおばあちゃんって言ったら謎の歌いって言いながら入ってないけど入れよ。なんで？なんで？やったけど、やったけど、ねえ、や。ごめん。緊張した。やった。気づかなかった。うおー、いいブロック。しっかり張ってったよ。あの小太郎さんの格好を継承するみたいな。あれ、誰より3とかすぐやらんやん。するはせそうか。あー、するわ、絶対するわ。ちょっと、ちょっとね。いや、ちょっとしてほしいっていうのもある。いや、でも生きてやるかも。ウェイウェイヨウェイヨ、絶対やる。あ、ごめんなさい。おい、止めた。地味にも満点さよね。なんかどんどんなんか、え、トス高やったっけ。やったよ、見たって。トス工業、トス高校、トス高校やったっけ。なんならこっち来とったんですか。あれよ、こっちに来とったんや。朝倉と一緒に来とったんや。あれあれ、ほんとや、ほんとや。あん時よ。あともう一人、ミドルのやつ、ミドルのやつも来とったんや。ミドルのやつと、トモヤやってきた。うんうん、そう、そいつもね、来よったけどね、ちょっと最近来れんじゃん。また来るって2人、すっごいのがいるじゃん。ゲームしよった。あしっかり叩き込む。ナイスキー。友達って、小太郎さんの。いやいや、あのむっちゃ強い。うめ、体格ガチのバレー部。いや、バレー部ではないやろ、体格は。え、なんかああいう感じじゃない。なんか中田先生もああいう感じじゃん。いや、あれは違うよ。あれデブじゃん。
おっと、どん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 雨が強くなっております。あれ、これは二転送だよな。もう一度お見つけ、お、入った。10センチはなかなかでかい。経験者は語る。おお、上げた。おもろい。てか、あのひろきさんとやっとった時が一番おもろかったもんかと思った。いや、めっちゃおもろかった。ちょっと、YouTube 見たい。めっちゃおもろかった。結構あるぜ、ダボって。よし、OK! ビビってくれた？これか？今15対12ですね。言うの忘れてたっすわ。ごめんなさい。うわー、しっかり押さえていく。チェンコだ。しっかり押さえてくる。あー、そうなんすか。ひろきさんのもうブロックしたんですか。家が欲しい。家が欲しい。もうそれもあるし、普通にあのミスり方がおもろかったもん。見たら分かる。もう早く見るわ。バカもろかった。やめ、強くなってきて、強くなってきて、頭ちょっとやめよう。だけ来たんやけど、寒い。非常に寒い。ディスクつけてきておけど、寒い。アンダー来たからまた。いや、アンダーは逆に、なんか、ピチャピチャなる。ない方がいい。お、これでどこ、ストレートか。うまいね。おー。おおお、さすがあれ目指していこう。いや、でもだってさ、直山さんもやけどさ、腕の切り方すごいやろ。シュッ、かっこいい。怖いもん、だって目合う。俺らがだからベロンやん、目合うと思う。いや、ブロック高けんだよな、よう打ったわ。いや、寒いな。え、マジで寒くない？寒い。タンクトップやめた方がいいと思います。うん、いいよ。お前かな。お前かな。うん、マジで寒い。めっちゃブーメランで臭かったんや。動いてね。ほら、天井、何しちゃう？うわ、いいね。もう一丁上げて、もう一丁。上がった。うわぁ、今日3本あった。今日いけるの3本あった。本当にごめん、見た。うわぁ、マジか。頑張れ、ミキ。そっか、もうこれで終わりなんか。誰が？この次で終わりよ。もう早くない？意外と早いね。20ぐらいで終わるから。もうそうやけど。え、3セットマッチマジでやりたいけど、マジで死ぬ。あ、ヤング死ぬよ、マジで。ヤング3セット？21の3セット。え、ちょっと哲也大丈夫かな。え、それがあれよ、最初グループはそげん、何時間やったっけな、15分かな。うわ、泣き。やったけど、そっからトーナメントバカチチ。うん、いや、俺やけん、哲也が大丈夫かな。俺はもう多分3人とかで行った方がいいけど、もう2人で行った。誰だっけ、高田さん。いや、トーキ。高田は別で組む、あとで。いや、マジで俺、哲也と組んで、あのレシーブ重視系で行くか。いや、やばいよ。トモキが走った。あー、終わりました。14対21で小太郎さんのチームが勝ちました。翔太のチームお疲れ様です。そしたらバイなら